学遊びに行ってるやつをやりたいと思います。じゃあ2枚重ねたら何個？6個。7。やっぱり6個だね。じゃあみんなで考えてみて、どういうふうに曲げれば一番強くなるか。弱い紙でもこんなふうに折ったら半分になるじゃん。持ってるまだ乗るのかな。貸してあげるわ。折ればいっぱい重さが重くても乗るからすごいと思います。紙いろいろなものを乗っけて実験してみたいなと思います。実際に本から科学遊びを取り出して、で実際にそれをやってみて、じゃあ今度はこういう本もあるからそっちを読んでみようということにつなげていきたいなと。